それでは今日の計算基礎学1の授業に入りたいと思います。で前回は、高速乗算法のアルゴリズムの一つとしまして、唐津波の乗算アルゴリズムというのについて説明をしました。でその中で、整数ですね、多々倍調の整数の乗算アルゴリズムと、それから、一変数多項式の乗算のアルゴリズムに分けて説明をいたしました。今回の内容なんですけれども、今回その高速乗算法のもう一つの方法として、その高速フーリエ変換 FFT を用いた方法を紹介します。で、具体的な内容としましては、最初にその離散フーリエ変換という計算について紹介しまして、で、それを高速に実行するためのその高速フーリエ変換の手順を示します。で最後にそのこの FFT と略しますけれども、この FFT を用いた一変数多項式の高速乗算法を紹介します。で、まずですね、その多項式の評価と補完に関する話から入りたいと思います。テキストですと、これセクション 6.1 でして、一応前々回ぐらいから配っておりますが、第6章のテキストに書かれております。でまだ受け取っていない人はまだ若干残り残部がありますので、後ろのティーチングアシスタントの人のところで受け取ってください。でセクション 6.1 ですので、85ページから大体始まっていますので、テキストを持っている人はそちらも合わせながら確認してください。で多項式の表現なんですがについてまず触れておきますが、我々がいつもその数学で使っている表現というのは、その係数表現と呼ばれるもので、その多項式を、多項式というのは何か変数があるわけですね。例えばこの場合だと1変数ですから x を変数とする多項式ってあるんですが、その x の変数の、をする、何らかの、その係数の表現をでこう表すわけです。で、この場合ですと、x のべき乗をですね、こう規定とするようなこの係数の表現で、n プラス1個の、n 次の多項式でしたら n プラス1個の係数を使って表現するのが一般的だろうと思います。で、しかしながらその多項式の表現には関数値表現という表現の仕方もあります。でこれはどういうものかというと、ここにありますように、関数のある x のある点とそこにおける関数の値の組ですね。例えば x が x0 の時のとその fx0 の値、x1 と fx1 の値という組で、これですとその n プラス1点ですね、 x0 から xn っていう n プラス1点を取って、そことの関数の値との組でこう表すという表現の仕方もあります。で、大事なことは、そのどちらの表現も ng 以下の多項式を1に表すことができるという点でして、でこれはちょっとまた後からいくつかの理論的にも示しますけれども、そういうことを押さえておきましょう。でそして、この係数表現とその関数値表現を行ったり来たりするのには、こういった以下の計算があります。まず多項式の係数表現からその関数値表現を得ることを評価と呼びます。これはこの授業でホーナー法を紹介しましたが、そのホーナー法においては、その多項式をある一点で評価すると、ある一点での多項式の値を求めるということをやっておりました。ですので、その評価っていうのについてはすでに触れております。で、一方で、その関数値表現、与えられた関数値表現から、その元の多項式の係数表現を求めることを補完と言います。で、この補完法に関しては、この授業ではちょっと触れる機会がなかったんですけれども、一応秋学期ですね、この計算基礎学2という授業を引き続き僕が担当しますが、そこでは補完法について触れる機会があると思いますので、興味のある人は、聞いてください。で、その多項式の補完の一致性に関してですね、これがテキストですと定理 6.1 というところに書かれておりますが、一応その事実について簡単に説明しておきます。で、実は多項式の係数表現と関数値表現の間にはこういう関係式で書けるんですね。で、ファンデルモンド行列を使ってですね、その係数表現からその関数値表現の線形写像の形でこの
係数表現と関数値表現をも表せるということが分かります。で、ファンデルモンド行列っていうのは、この、ここにですね、x0 から xn っていうその、評価する点が代入されるわけなんですけれども、その評価する点 xi というのが互いに異なれば、正則っていうことが分かるでしょうから、そうしますと、その、正則な写像ですから、1対1に対応するということで、この評価する点が、しかるべき条件、この場合は互いに異なっていれば、その係数表現から関数値表現も一時的に得られるし、またその逆も一時的に計算できるということが分かります。で、それからと、じゃあ実際にその評価、多項式の評価を行ったり、あるいは補完を行ったりする際の計算量とその計算量ですね、その手順と計算量はどうなるんだっていう話があると思うんですけれども、まず評価に関してはこの授業でホーナー法を紹介しました。で、ホーナー法はその1点でその N 字の多項式を評価するのに必要な計算量がオーダーの N というふうにやりましたの で今、評価したい点はですね N プラス1点あるわけですね。そうするとこの N プラス1点分を評価するのにかかる全部の計算量っていうのがオーダーの N2 乗になります。で、一方で、補完に関してはちょっと今日の授業では時間の都合で触れませんけれども、このテキストにも例えばラグランジュの補完公式なんていうのもありますので、興味のある人は後で見てみてください。で、このラグランジュの補完公式の場合ですと、その計算量っていうのはやはりオーダーの N2 乗になることが知られています。ところがっていうのは、ここはこの辺が今日の授業内容の導入なんですけれども、その、実際にはですね、その高速な評価や補完のアルゴリズムっていうのが存在しまして、例えば、今日紹介する FFT では評価の計算量も補完の計算量も N ログ N でできるということが知られております。で、さらに、今日の話の内容の一つとしましては、こういったその高速なアルゴリズムを使ってですね、その多項式の、例えば乗算を早くするといったようなアイデアもあるという話をしたいと思います。で、実際にですね、じゃあ今のような多項式の評価や補完を使ってどういうふうにその例えば多項式の乗算を速くするかっていう話なんですけれども、これはですね、その関数値表現、多項式を関数値表現に直すことでその計算の効率化を図ろうというアイデアです。で、今例えばFX、多項式 FX のですね、関数値表現としてこう右のような表現が得られましたと。それから多項式 GX についても右のような表現が得られましたと。両方とも N 字の多項式なんですけれども、で、こう得られたときにですね、その例えば FX と GX の和ですとか、それから FX と GX の積を考えますと、その和とか積を計算しようと思ったら、それに対応するその多項式関数値表現を計算するということが考えられるわけですね。例えば、FX プラス GX を計算しようと思うと、こんな形でですね、x0 から xn において、f の xi、それから g の xi、それぞれの値を加えたものが、その fx プラス gx の値になりますから、それを計算すればよいと。で、また、次は重要なんですけれども、例えば fx と gx の積を計算しようと思ったら、この x0 から xn の n プラス1点で、その f と g の値の積をですね、徐々に計算していけばよいと。ということになります。で、特にこの FXGX に対応するこの関数値表現の積というのはよく数学の解析なんかの分野でも出てきますけれども、畳み込み積、コンボリションとも呼ばれておりまして、で、この計算がですね、計算量を改善する上での非常に大きな鍵になります。で、なぜかと言いますと、多項式の積を取るときにはですね、係数表現で多項式の積を取ろうと思ったら、いわゆるたすき掛けという係数の同士の乗算が必要になります。例えば、FX と GX の積のですね、2次の
係数を計算しようと思ったら、fx の2次の係数と gx の0次の係数、それから fx の1次の係数と gx の1次の係数、それから fx の2次の係数と gx の0次の係数っていうふうに、こう、3回ですね、こう、乗算をしなければならないはずなんです。ところが、関数値表現にしますと、これ、どの点でもですね、掛け算を1回ずつで済ませればよいことになります。で、ここが関数値表現によって、その多項式の乗算の計算量を改善させる大きなポイントになっています。ということで、今の話を踏まえてですね、その関数値表現による多項式の加算ですか、乗算の効率化っていうのは、次のような手順で行うことが考えられます。まあ、合計として、N ログ N の、オーダーの N ログ N の計算量で多項式乗算を行うという話なんですけれども、まず、そのステップ1でですね、FX と GX の多項式表現を関数値表現に変換します。で、これを、計算量 N ログ N で行うと。で、次に、このステップ2で、この FX と GX の畳み込み積ですね、その関数値としての積を計算します。これは、関数値表現での点がですね、合計 n プラス1点ありますので、そうすると、まあ、オーダーの n 回の、計算量で済むわけですね。で、最後に、今度はその fxgx の積の関数値表現を元の多項式表現に戻すということで、まあ、ここもオーダー n ログ n の計算量で行うことが可能になります。で、具体的には、このステップ1との部分はですね、この離散フーリエ変換と呼ばれる計算を使いまして、それから、ステップ3の部分は、その逆変換ですので、離散フーリエ逆変換と呼ばれる計算を使います。で、まあ、で、しかも、今日のお話では、その離散フーリエ変換とか離散フーリエ逆変換っていうところに、その、まあ、高速フーリエ変換と呼ばれる、高速なアルゴリズムを使うことで、この変換を、まあ、オーダーの N ログ N でやろうという話なわけです。ここまで。ここまでがですね、今回 の, その関数値表現で、多項式の乗算を高速に行うという話のあらすじです。よろしいでしょうか。